間で騒乱が繰り返され、度重なる朝廷も聞き入れられぬありさまであった。天正17年6月、越後藩主上杉景勝はついにその騒乱に終止符を打つべく佐渡に上陸。藩上杉の佐渡衆が立てこもる河原田城を攻撃した。これより我ら修羅に入る。仏と会えば仏を斬り、鬼と会えば鬼を斬る。城を捨てよ。ただ一かけに敵城へ攻め入れ。に相談をし、他人の誇りを示すことができれば、天下無双ら主突入。